猫様が亡くなる直前にする行動は普段以上に甘えたり、何かを訴えるかのように泣き続ける。これは不安な気持ちの表れです。他にも食欲がなくなったり、どこか暗いところに隠れたりします。飼い主様に心配をかけたくなくて姿を消してると言われています。そして虹の橋を渡る直前、元気になったりします。ご飯を食べたり動き回ったり、これを仲直りという。